時発車をいたします。のぞみ24号東京行きです。自由席は後ろ側1号車から3号車です。新神戸、新大阪、京都、名古屋、新横浜、品川に停まります。のぞみ24号東京行きです。岡山です。ご乗車ありがとうございました。この列車は12時58分発のぞみ24号東京行きです。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので足元にご注意ください。次の停車駅は新神戸です。ごドアが閉まります。